はい、皆さん、こんにちは。アイアンウッドです。前回から ANA 特典航空券のルールについて詳しく解説をしております。はい。で、前回ね、ここを見ました。途中後期24時間を超える滞在は1回できますよ。乗り換えに関しては、日本国内で往路復路各2回、さらに日本以外で往路復路各2回まで可能ですってあります。日本はわかりますけど、この日本以外って一体さあどこで乗り継ぎができるのかということですよね。で、私、年末年始にシンガポールでカウントダウンを見ようっていう今回は目的があります。そしたらシンガポールが目的地にした場合にどこが乗り換え地として選択できるのか。それに関してはゾーンっていうことが大事になります。ゾーンっていうのがどこに載ってるか。ここにご利用条件、ゾーン必要マイルチャート、申し込み本変更払い戻しってあります。ここのゾーン必要マイルチャートをクリックします。はい。ここにね、必要マイル数の確認方法ってありますけど、今日はね、ここはスルーします。今日はゾーン区分について解説をいたします。で、ゾーン区分がゾーン1からゾーン10までね、分かれてるんです。で、ゾーン1が日本です。A、B ありますけど、A、B はもうスルーします。どっちでも問題ないです。で、ゾーン2が韓国、ロシア1となってますね。で、ゾーン3、アジア1となってます。ゾーン4、アジア2、ロシア3。ゾーン5、ハワイ。ゾーン6、北米、アラスカ、カナダ、メキシコ。ゾーン7、欧州、ロシア2です。ゾーン8、アフリカ、中東。ゾーン9、中南米。ゾーン10、オセアニア、ミクロネシアとなってます。で、何かっていうと、乗り継ぎが可能なので、このゾーン内 OK なんです。ですから前回私、アメリカ、カナダの話をしました。そしたら、ゾーン6の範囲だったら、どんな形で乗り継ぎしても構わないんです。今回私、シンガポールはゾーン4です。で、ゾーン4もゾーン4の中で乗り継ぎは構わないんですけど、ゾーン4以外も可能です。そのあたりを見ていきます。で、今のね、大枠はこれでいいんですけど、対象の国ね、これ見とかないとはっきりわからないので、ゾーン1に関しては日本だけです。で、韓国、ロシアのゾーン2ですね。これ韓国とロシア沿海地方。これ何かというとね、ウラジオストックですわ。以前 ANA がウラジオストックに飛んでたんですよ。そしたら韓国ウラジオストックは一つのゾーンとして扱われます。それからアジア1のゾーン3ですね。これは中国プラスアルファと思ったらいいです。中国プラスアルファがどこかって、グアムも入るんやね。ちょっと方向違いますけどね。台湾、フィリピン、香港、マカオ。この辺りは当たり前かなっていうような場所ですね。で、問題は、私が今回シンガポールを目的地をしているゾーン4、アジア2、ロシア3。これ、こんだけずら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 っと書かれてね、ピンときます？僕はピンとこないです。シンガポール探すのもね、シンガポールは見つけましたよ。あと、自分が行きたい国探すの大変でしょ。ですから、これを地図に落としてみました。今回初めてね、僕この地図作ってみたんですけど、やっぱり地図に落とし込んだら分かりやすいですね。で、ゾーンに関して色分けをしてます。オレンジがゾーン1、日本。で、青がゾーン2で韓国とロシア沿海地方。で、緑がゾーン3ですね。この辺りですね。だからこう見るとはグアムもギリギリセーフかなって気がしますね。ゾーン4すごいね、これ。こんだけある、こんだけ。で、東南アジア、この辺りね、東南アジア、それから南アジア、それと中央アジアっていうような感覚ですね。さあ、そしたらね、一体ここの中でどんだけね、飛行機飛んでるんだろう。モンゴルとかね、モンゴルはありそうやけどね、こんなロシアなんかあるのとかね、こんなトルメキヌスタンとか、ほんまいけるんかなと思うじゃないですか。それも地図に起こしてみました。はい。で、ここがね、前回説明しましたけども、スターアライアンスの中でアジアで飛行機飛ばしている航空会社をピックアップしてます。9社あります。で、それぞれのね、
メインハブの国がありますので、例えば ANA だったら日本ですね。アシアナが韓国。中国はね、2社あるんです。中国国際と深セン航空。台湾がエバー航空。タイはタイ航空。シンガポールはシンガポール航空。で、インドがエアインディア。これで9社になります。国としたら中国が2社あるから 8カ国になります。で、その中で、何社飛んでるかってこう書いてます。日本は9社全部飛んでます。韓国は8社飛んでますとかね。それから、1社とか2社しかないところは、ここにね、航空会社、UA って今ユナイテッドです。を入れてます。で、メインハブのところはわかるんですよね。日本、韓国、中国とか台湾、こんなのわかるんですけど、そしたらグアムね、どこが飛んでるのか、ユナイテッドが飛んでるわけです。フィリピン、なんと8社飛んでるんですよね。で、まあ、香港、マカオはいいですわ。ちょっと変わった国で行くと、スリランカ4社も飛んでます。マレーシア7社も飛んでますね。インドネシア5社飛んでるとかいう形で、こんなね、とんでもないところ、カザフスタン、これ OZCA っていうことは、アシアナと中国国際か。ウズベキスタンもアシアナか。アシアナいいんですけどね、残念ながらアシアナ航空は、スターアライアンスから脱退します。もうこれ決定してます。ただ時期が決まってません。なんでかっていうと、アシアナ航空、コロナの前に経営破綻してるんですよ。で、経営破綻してて、一旦韓国の財閥で救済する筋道ができてというか、できかかってたんですけど、コロナになってボツってしまったんです、それがね。で、ボツになったけど、経営破綻してる航空会社なんとかせないかんと思って、韓国の政府が動いて、大韓航空助けてやりなさいっていうことになったんですよ。で、大韓航空とアシアナ航空が合併します。で、これも早くから決まってるんですけど、合併するために世界のね、承認がいるんですよ。で、いろんな国が去年承認していって、今、アメリカだけが残ってます。アメリカが承認すれば、大韓航空とアシアナ航空の合併が認められます。認められると、アシアナ航空は大韓航空になります。で、大韓航空は、スターアライアンスではなくて、スカイチームになりますので、アシアナ航空でスターアライアンスの特典航空を使って飛ぶことはできなくなります。で、問題はね、今発見可能なんです。355日まで、来年の分まで発見可能なんですよ。ただ、おそらく今年中に合併が完了すると思うんですね。そしたら今発見したチケットがどうなるのかっていうのがね、わかんないんです。これはまだ発表されてませんので、今後、その発表を中止しとかなダメかな。で、もしかしたらね、私がこの動画を、公開する頃にはもう発表されてるかもしれない。その場合は概要欄に書いておきます。いやー、ということはどうなんだね、この間で乗り継ぎができるんですね。で、僕が行きたいのは日本からシンガポールなんですよ。で、直行便だったらこれ単純にこれで終わりですね。面白くないじゃないですか。どっか経由したいですよね。そしたら、例えばね、これ便があるかないか別ですよ。カザフスタン行って、モルジブへ行って、シンガポール。これ、もし便があれば構わないんですね。乗り継ぎ地が2カ所構わないんですよね。カザフスタンとモルジブ。2カ所ですから問題ありません。3カ所になれば規定外でございます。さあ、ちょっと具体的にね、本当に取れそうなものを見てみます。はい。これね、超繁忙期は取れるかどうか保証しませんよ。けど、実際取れます。なんで取れるかって言ったら、ちゃんと飛んでるからなんです。で、まず、出発地は東京です。これは、今回はね、実は成田なんですけど、成田羽田は一括で東京っていう扱いになります。で、まず一発目をね、ここ行きます。インドはニューデリー。これね、エアインディアが飛ばしてます。それからね、せっかくなんで南の島行きたいですよね。モルジブ行きましょうか。これエアインディアが飛んでるんですよ。やるね、エアインディア。ですから、モルジブ行くのにこのルート使えますよ。で、モルジブからシンガポールね。これ、昔から実は
飛んでて、モルジブを特典航空券でググったら必ずシンガポールルートが出るんですけど、今エアインディアルートもあります。で、私が目的地はシンガポール。ここで花火を見ます。で、帰りですね。帰り2カ所ね、バンコクとソウルと2カ所でトランジットしようと思うんですけど、普通はこう行きますよね。こう行きます。でもね、面白くないじゃないですか。この緑のパターン、ジグザグ、これ構いません。ルールはね、ここしかないんです。乗り換えに関するルールはこれだけです。この中に、遠くへね、行っちゃダメとかいうのはないんですよ。ですから、あくまでも乗り換えが可能なゾーンの範囲であれば、ジグザグでね、乗り換え継ぎするのも OK なんですね。ですから、このルートのように、日本から、ね、実際行くのはシンガポールです。ですけど、思いっきり遠回りをしてね、こういう風に遠回りをして、シンガポール行くのは丸です。で、帰りね、まっすぐ帰ってこずに、行って、帰って、行って、これも丸なんです。いや、面白いですね。さらにね、これに国内線を行き2便、帰り2便追加できます。で、私が住んでいるのが香川県高松です。で、高松から東京まで直行で行ってもいいですけど、高松からね、沖縄へ飛行機飛んでるんですよ。沖縄へ行ってから東京へ行く。はい、これもありです。いや、面白いですね。ね。っていうことでね、今回はゾーンに関すること、それから乗り継ぎのね、基本的な考え方を説明いたしました。次回ここをね、さらに突っ込んでいこうと思ってます。はい、今日のポイントです。今日は、まずね、ANA 特典航空券、ゾーンを覚えてほしいということですね。で、ゾーンの中で乗り継ぎは自由だっていうことです。ですから、この私が色をつけているところ、どこを乗り継いで行っても構いません。近回りをせないかんとか遠回りをせないかんとかいうことはありませんので、これだけ調べればどこを乗り継いでいけるかっていうことがわかります。さあね、次回はもっともっと楽しいアイデア考えてみましょうか。